気象速報をお伝えします。静岡県に土砂災害警戒情報が発表されました。静岡県に土砂災害警戒情報です。詳しいエリアを確認していきましょう。静岡市南部に土砂災害警戒情報が発表されました。その他多くのエリアに大雨警報や洪水警報が発表されています。そして実際の様子を見ていきましょう。静岡県清水市、失礼いたしました。静岡県静岡市清水区から届いたリポートです。凄まじい雨です、吹きつけていますと届きました。この方は運転を一旦中断して駐車したということなんですが、ワイパーをしっかりと使っていても視界が悪い様子が確認できます。この後もこのような雨の降り方ですと車の運転は危険ということがわかります。それでは現在の静岡県の様子、届いた報告で見ていきましょう。現在静岡市周辺からは5レベルの報告が多数届いています。この黄色の5レベルというのが最も雨が強まっているという報告を示しまして、各地で土砂降りになっていることがわかります。この後まだ雨のピークは続きそうです。安全な場所でお過ごしください。それではこの後どのタイミングで雨雲弱まっていくのか、雨雲レーダーで見ていきましょう。ウェザーニュースのアプリ雨雲レーダーです。オレンジ色のレバーで時間を進めていくと、この後まだしばらく雨雲は残りそうです。そして時間を進めながら22時を過ぎるとようやく雨雲は各地で弱まっていくということになります。この後もエリアを変えながらまだ雨の強まるところは出てきそうです。このように雨の最新情報はウェザーニュースのお天気アプリから確認することができます。